前乗れねえからレベル乗ってんだよって俺は思うんすけどね。はレベルはかっこいいよっていう話です。え、何それ。え、これ言いたいことがあって、もしかしてアポロチャンネルやめるんすか。アポロチャンネル、皆さんこんにちは、サバです。今日は晴れ、晴れてるよ、晴れてるんだよ今日は。一昨日の大雨が嘘かのような台風一過、皆さんいかがお過ごしでしょうか。ということで本日もやっていきましょう。今日ももちろん僕一人ではございません。いつも通り登場していきましょう。ゆういちうん、事故りますよ本当に。危なかった。でもたまにいますよね、スクーターで足組んで乗ってるやつ。気持ち悪くないですか。特にね、川崎多い。マジですか。このバイクで足組んで乗ってんすか。いや、普通のバイクじゃないけど、ね、原付乗ってるね、キッズとかね、よくやってる。あ、いますよね、ハンドルに肘とかついちゃったりして。うん、肘がつけるわ。ああいうやつ、ほんと気持ち悪いっすよね。でもね、はい、団体だと怖いあ、そっか、ゆういちさん住んでるのど田舎だから団体でそういう人いるんすもんね。そんな田舎じゃないよ自分だってぼちぼち田舎じゃん。駐車場しかねえようなところに住んでる普通の賃貸なのにさ、なぜかバイク4台止めるあの、これ言いたいことがあって、もしかしてアポロチャンネルやめるんすか。うん、ちょっとサーサーのバイク嫌すぎてさ忍者乗ってる人と一緒に YouTube やるとかちょっと考えられないんだよね。確かに俺も20馬力の短気筒買うようなやつと一緒にやりたくないっすわそれでも俺グレードアップしてるから19馬力の短気筒確かに確かに。あの、僕ね、散々言ってきたんですが、はい、ホンダのレベル250。あー、僕は結構好きなのに、ゆういちさんがクソダセーって言ってるあのバイクですね。クソダセータンクの角度が気に入らないってずっと言ってきたじゃないですか。あー、これね、やっぱり言うからにはちゃんと見なきゃダメだなと思って、はい、YouTube を見たり、ホンダの公式ページを見たり、すれ違ったレベルを見たり、いろいろしてたんですよ。ほぼ見るだけってことですね。それでね、あの、この間、はい、GB のやつ行った時に見てきたんですよ。あの、レブルの1100クソかっけーじゃん。え、かっこいいっすよ。このタンクこうなってるけど、ここの隙間までびっしりエンジン詰まっててさ。あ、詰まってますね。めちゃくちゃかっけーじゃん。今までね、はいはい、レブルのタンクの角度おかしいって言ってたけど、1100だったら250以外の排気量だったら、あのタンクの説得力が出てきてかっこいいじゃんと思ったんですよ。あー、ってことはエンジンが詰まってねえからスカスカで出せえなってことを言いたいってことですか。間違ってはいいまあ、でもレブルのデザインってさ、はい、アメリカンは確実に意識してるじゃん。まあそうですね、やっぱりさ、世界のホンダなんでハーレーの真似するわけにいかないじゃないですか。まあそうですね、もうどれだけハーレーがもう完成されたデザインだとしても、ハーレーと同じにしちゃいけないっていうホンダのプライドで、このデザイナーさんがね、考えて考えた末にあのレブル250をハーレーっぽくカスタムしてる人ってたまにいるじゃないですか。で、僕レブル250僕大好きでかっこいいなって思ってるんで。いや、なんか俺悪者みたく言うんだよエリミネーターはクソダセーと思うけど、レブル250はかっけーと思いますよ。どんなエリミネーターレブル250に乗ってる人って大抵語弊あるかもしれないけど、ハーレーに憧れてレブルを買ってる人多いと思うんですよ。大型免許を持ってなくてハーレー買えないよとか、やっぱり維持費がかかるよとか、あとは車体価格がものすごく高いよとか、やっぱりそういうのが理由でレブルを選んでる人って少なからずいるわけで、でレブルをハーレーっぽくカスタムしてる人がたまにいるんですよ。でそれに対して叩く輩がいるんだよね。こんなカスタムするんだったらハーレー乗れよって、うるせえバカ野郎、ハーレー乗れねえからレベル乗ってんだよって俺は思うんすけどね。はその通りじゃん。え、違いますよ。結局さ、はい、ハーレー買えるだけカスタムしちゃってんじゃないごくたまに言います
はい、レブルを買って、はい、ハーレーに見せるために100万円かけたらもう160万じゃないですか。確かに。何やってんの。いや、あくまで大型免許取れないよとか。免許取るところからスタートするからか。そうですね、やっぱり手間が違いますよね。で、ゆいさんも実際大型免許取る気ないじゃないですか。ないね。はい、だから20馬力の短気筒しか買えないんですよ。だから、なんか実はね、はい、今回のバイク購入にあたって、ほうほう、クセ SR900 かレブル1100買おうと思ったんです。おー。申し込みをしようと思ったら、はい、3ヶ月後ぐらいですかねみたいなことを言われて、あ、めんどくせえなと思ってやめたんですよ。待たされるの好きじゃないんです。基本的に待たすのも好きじゃないけど、待たされるのも大嫌いなんで。まあ確かに、ゆういちさんよくディズニーランド女の子と言ってますけど、大体ファストパス課金してますもんね。あの、俺一回も行ったことない。ゆういちさん、ユニバーサルスタジオジャパン派か。あの、ユニバーサルスタジオジャパンは行ったことあんだよ。あるんだ、マジで。でも僕の場合、はい、ユニバーサルスタジオジャパンじゃない。ごめんね、なんかちょっと自慢見たくない。ユニバーサルスタジオです。ユニバーサルスタジオジャパンじゃない。言ったのね、ジャパンじゃないです。ユニバーサルスタジオです。間違いないです。ここから来ればやっぱりアメリカから来た帰国子女は違いますね。もう英語ペラペラなんで僕。ああ、だからか。アメリカにずっといて、アメリカンがやっぱり主流のそういう市場で育ったから、アメリカかぶれみたいなクソダサアメリカンはいらねえみたいな感じでレブルをディスってたってことですね。バカは、そんなひどいこと言ってたの。俺は、ただ、タンクの角とか嫌かって言ってるだけなの。ああ、そうなんすね。めちゃくちゃかっこいいのだから、はい、お値段とか、はい、車体の雰囲気とか、前から見たところ、後ろから見たところかっこいいんだけど、横から見た時タンクがピョンって上向いてるのは、ね、ちょっと嫌だなっていうだけでもさ、はい、タンクの角度のことこんなに言う人ってさ、俺しかいないんだよ。レブルのタンクの角度ってなんかブーしたチッみたいですよね。あのさ、はい、女の子オーナーの方嫌になるから。レブルってめちゃくちゃ売れてるからさ、はい、オーナーさん多いからさ、やめよう、はい、そうですね。僕はだってあくまでレブルニア50大好きですから、乗ってる女の子もかっこいいし、乗ってる男の子もかっこいい。これは僕昔から言ってます。レブルは本当に僕かっこいいと思ってるんで。何言ってんの。はい、レブルのタンクみたいだね。あのね、はい、レブルは、はい、かっこいいよっていう話。え、何それ。え、この動画多分レブルっていうタイトルで多分動画上がってるから、レブルのオーナーいっぱい来るじゃないですか。それでその人たち何ごますってんすか、こうやって。ねえ、心の中では GB の方がかっけえだろバーカとか思ってるんですよね、絶対。それは思ってる。あの、やっぱりバイク人によっていろいろ好みあるんだけど、はい、僕らが人のバイクいろいろ言うのは、はい、あの、皆さん気にしないでください。僕が言ってんのはフュージョンですから。いいんすよ、もう。なんかさ、俺らのさ、え、待って、黄色い白バイ。俺は初めて見たんだけど。何あれ。あれさ、何あれ、車じゃない。え、違いますよ、 CB ですよ。マジ CB1300 ホンダのマークついてます。え、何あれ。俺見たことないんですけど、知ってる人います、コメントで。あれかっこよくないですか。なんで黄色なのあれ。 CB っすかそれ。絶対聞こえねえだろ。警察のコスプレなのかな。コスプレはやばいだろ、マジで。あのね、海外の有名なカスタムする方が手がけたレベルがあるんですよ。はい、めちゃくちゃかっこいいんですけど。はいはいはい、いいですか。はい、タンクの角度変わってました。マジでレベルこうなってるじゃん。あ、ちょっとエッチっす、うん、ちょっとエッチっす。そこにちょっとエッチっす。はい、こうなってるじゃん。はいはいはい。で、ここに、はい、こうかぶせタンクみたいなやつ。あ、はいはいはい、タンクみたいなやつで、タンクカバー、あの、ここの角度が分かんないようにしてたんです。へえ。まあ海外は車検がないですからね。何 cc 買おうとも、車検がないので、ね、いくらでもバイクいじれますから。そう、っていうかさ、車検制度なんなのよ。ムカついてる。切れてますね。もうついに GB 買ったんで車検必要ですからね。いや、車
100人来る前に売るわ。